天正10年6月2日、京都本能寺、織田家家臣の明智光秀が謀反を起こし、天下人織田信長を襲撃。信長とその嫡男信忠を自害に追い込む。こうして明智軍は京都を掌握。明智光秀は新しい天下人の座をもぎ取ったのである。それからわずか11日後、明智光秀はこの世を去る。光秀最後の日々を漫画で振り返る。チャプター1、焦る光秀。本能寺の変直後、この時織田家の家臣らは全国各地の平定のため各地に散らばっており、光秀は方面軍が戻ってくる前に体制を確立する必要があった。秀吉ら、各地の方面軍が戻ってくる前に体制を整える。一秒たりとも無駄にはできない。安土城と近江を抑えるぞ。京都を掌握した後、光秀は信長の本拠である安土城への入城と近江の国の掌握を目指す。本能寺の変から2日後、近江の国を平定。本能寺の変から3日後、安土城に入城。信長の蓄えていた金銀財宝を強奪し、家臣や味方に与えた。我らが天下人を討った。我らが次の天下を取る。本能寺の変から7日後、安土から京都に戻った光秀は朝廷に銀500枚を献上。この時京都五山や大徳寺にも献金している。さらに、一部税を免除する、永久に。光秀は京都市民に対して大規模な減税を掲げた。これらの行動は自分の立場を確立するための施策だったと考えられている。やった、免税だ、ヤッフー。京都市民はこれを喜び、光秀を称賛したという。しかし、でもまあそんなに長続きはしないだろうな。なあ、足利義昭、織田信長と目まぐるしく変わる支配者たちを見てきた世間の本音は冷淡だったとも考えられている。この時光秀は焦っていた。まずい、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 まずい。細川殿が味方にならないのは非常にまずい。光秀は本能寺の変直後から味方集めに奔走していたが、信仰が深く、頼りにしていた細川藤高、忠興親子の協力が得られないままでいた。細川親子は本能寺の変の後、頭を剃り、信長に哀悼の意を示した。これは光秀の謀反を批判し、味方になることを拒否する態度であった。光秀の焦りは細川家宛の書状からも感じられる。二人が髪を切ったのは腹立たしいことだ。出陣してくれれば領地は摂津を与えるつもりだ。若さを望むのなら若さを与えよう。他にも欲しいものがあれば与える。約束は必ず守る。周辺諸国の平定が終われば、忠興らに全てを譲って私は引退するつもりだ。しかしそれでも細川親子は動こうとはしなかった。くぬぬ。さらに細川家と同じくらい縁が深かった筒井順慶も光秀への協力に消極的であった。筒井殿まで。光秀が味方作りに苦戦している一方で、羽柴秀吉は姫路を立ち京都を目指していた。信長様の仇を討つ。光秀の首をはねる。光秀謀反の知らせを聞いて、中国地方から怒涛の勢いで引き返してきていたのだ。まずい、まだ体制が整っていない。光秀陣営には暗雲が立ち込めていた。チャプター2、光秀の最後。本能寺の変から8日後、筒井順慶が光秀の誘いを完全に断る。頼りにしていた細川親子と筒井順慶が誘いを断ったことで、光秀の敗色は濃厚となった。本能寺の変から10日後、秀吉は富田に到着。敵は目前だ。光秀よりも秀吉の方が勢いがありそうだ。謀反人の光秀側につくのはイメージ悪いしな。中国地方から大軍を率いて京都に向かう秀吉の姿を見て、多くの武将がその味方についた。本能寺の変から11日後、天王山の麓にて羽柴軍と明智軍は対峙することになる。羽柴軍の軍勢は2万7000人にまで膨らんでいた。対する明智軍の軍勢は1万7000人。殿、兵力の面では明智軍が圧倒的に不利であった。
秀吉の軍は寄せ集めの軍勢だ。連日の行軍の疲れもあるだろう。長期戦に持ち込めば勝機はある。こうして戦いが始まるが、合戦は短時間で終局。光秀は敗走し、明智軍は総崩れとなった。撤退だ。その日のうちに光秀は昇龍寺城まで退却。さらにその日の深夜には昇龍寺城を脱出して居城である坂本城を目指す。坂本城へ向かう。我らの城へ。坂本城へ向かう途中、覚悟覚悟光秀は農民の落ち武者狩りに襲われこの世を去る。落ち武者狩りに殺害されたとも、落ち武者狩りに襲撃された後自害したとも言われている。去年不明。本能寺の変から11日後のことであった。その後光秀の首は本能寺にて晒された。そして光秀の親族や家臣らも様々な経緯でこの世を去る。明智家の重臣である明智秀光は光秀の妻子と自分の妻子を殺し自らも自害した。またもう一人の重臣である斎藤利光も羽柴軍に生け捕りにされた後、京都六条河原にて斬首された。こうして大名としての明智氏は滅んだ。光秀が秀吉に敗北した要因はいくつか考えられているが、信長の死体が見つからなかったというのも大きいという考えもある。本能寺の変の際、信長は燃え盛る寺の中で命を落とした。その焼け跡からは信長の遺体は見つからなかった。晒し首にできなかったため信長が死んだという情報が周囲に正確に伝わらず、諸大名たちは光秀への協力を躊躇した。また秀吉はこのことを利用して信長は生きていると吹聴して味方を集めたという。光秀が信長の首を手に入れていれば結果は違うものになっていたかもしれない。今日の名言、一人の人間の死とともに未知の世界が一つ失われる。3テグジュベリ。次回の日本史漫画は本能寺の変、家康地獄の3日間。ご視聴ありがとうございました。この動画が良いと思ったらグッドボタン、チャンネル登録をお願いいたします。次回も見ていただけると嬉しいです。またね。